どうも、なおちんです。大の大冒険をやっていきます。よろしくお願いします。さあ、今日はチャレンジモードをやっていきたいと思います。全クリして挑んだところ全く歯が立たなかったんだけども、もういけると思います。もう大丈夫。ステータスがね、こんな感じです。だいぶ上がったでしょ。だいぶ上がったと思う。まあまだね、絆の記憶はちょっと中途半端なやつもあるんですけども、まあまあ今の状態だったらとりあえず勝てると思います。行ってみましょう。行きます。以前行った時が3発もらえばやられてたんだよね。でも全然いけるわ。全然いける。 OK。強いには強いんだけど、まだ戦えるね。ちょっと待って。 OK、 いいね。まあこういう感じでね、ギリギリで戦う感じでやらないと面白くないんでしょう。危ねえ、思いっきり食らったわ。どこ行く？おー、ちょっと待って。よし、おーい、あぶね。ライデン、これは余裕でしょう。はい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 、やっぱ強さが違うよ。まだ強くなるよ。ステータスを上げたらいける。で、続いて第2章が解禁されました。第2章が2つだね。こことここ、魔の森はこれ普通に行けるんじゃない？よし、うん、まあ、ダイとポップで行ってみましょうか。装備もしてるね。気を引き締めてかからねえとな。多分雑魚が相当強いんでしょう。ザコ強そう。あ、強いわ強いわ、めちゃくちゃ強いわ。ザコがむちゃくちゃ強い。あ、これね、あのマーム連れてきた方がいいかも。ちょっと待って、これはきついぞ。ちょっと待って待って、毒とかなるし。勝てるには勝てるね。ちょっと待って、ポップマジでやばい。ちょっと待って、あ、毒食らってるわ。あ、毒じゃないか。これいかん。ちょっとポップの魔法のセットが全然良くないわ。俺これでやってたんだ前は。そうかそうか、俺がいかんよ。やっべ、やっと来よかった来よかった来よかった。 まずいまずい。やっべやっべ、むずっ。なんか罠みたいなのもあるしね。うっそ、マジか、あぶねえ。ポップやられた。でもクリアは一応できましたね。いやいや、強い強い強い。やったぜ。いやでも、うーん、マーム入れていくよりポップの方が良かったか。うん、あ、でも経験値むちゃくちゃ入るよ。経験値むちゃくちゃ入る。レベル上げはチャレンジモードがいいね。それでは本日ラストはここ行ってみましょう。クロコダインへの挑戦です。よし、では行きましょう。紋章戦、ほらちゃ、おいおいおい、そんな攻撃してきたっけ。ちょっと待って、攻撃が、おお、普通と違うぞ。ちょっと待って待って待って、何それ、何それ、え、攻撃できんじゃん。
対に負けられんのだ。いや強化されすぎでしょ。ほらよし、オッケー麻痺をしっかり狙っていくしかないやん。強っ。待って、よし、オッケー強すぎるクロコダイン。待てってうわもう本当に、よし、オッケー、ちょっとそれでバリア張るのやめろ。よし、負けるか。あー倒しは切れない。ちょっと待って、その周りのさバリアみたいなのあれやめろ。危ねえ本気で強い。慣れればいける。よしいや難しいぞ。これ難しいぞ。どんな問題。はい、ということで戻ってきました。難しい、めちゃくちゃ難しい。ハドラーはまあまあ全然いけたんだけども、クロコダイン結構強いよ。なんかね、普通のストーリーモードとは強さが全然違う。攻撃方法とかも全く違うので、あー、これはチャレンジモード楽しめますね。もう少し台を強化できるので、強化してこの後進んでいきたいと思います。これ最終章ぐらい相当難しいよ、おそらく。はい。ということで、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。